はい、農園ガレージのりょうです。ドライブシャフトイオンの続編です。前回はベルハンマーを使って実験しましたが、今回は、泣き止めの専用グリスを使って、治るかをやってみます。使うのは、このモリジョイントグリース、等速ジョイント泣き止め潤滑剤です。他にも似たようなグリスはありますけど、量が多いこの日本バーズさんのグリスにしました。これでイオンが消えたらすごいですけど、とりあえずやってみます。はい、では作業していきます。まず等速ジョイント部の古いグリスを洗浄して取り除きます。はい、一旦ウエスできれいにしたら、パーツクリーナーでも、洗浄します。はい、あとはエアーで飛ばして、乾燥させます。はい、エアで拭いた後しばらく置いて乾燥させました。乾燥したらこの、モリジョイントグリースを、充填していきます。充填する量は、軽自動車で80から 90g です。このグリスが、225g なので、チューブの、3分の1ちょっとぐらいですかね。それぐらい、充填していきます。はい、では充填していきます。はい、ある程度ボールジョイントの中に充填できたら、今度はタイヤをまっすぐして、ノズルを外して、グリスを持っていきます。はい、はい、こんな感じでグリスを充填して盛りました。あとはブーツを戻して完了です。右のブーツは破れていないので、再使用します。左のブーツは破れているので分割式のブーツに交換します。交換方法は別動画で上げておきます。はい、ブーツを戻しました。イオンが左右どちらから出ているかわからないので、この後左にも、このモリジョイントグリスを充填して、試乗してみます。
はい、りょうです。試乗結果を報告します。なんと、イオンが消えました。昨日、時間が遅かったんで、試乗しなかったんですが、今日、関東通勤で使ってみたら、全くイオンが鳴らなくなっていました。今、仕事の終わりに急遽動画を撮っています。どんな感じか一度ご覧ください。はい、どうですか？すごくないですか？正直、あまり期待していなかったんで、まさか治るとは思いもよらなかったです。これはマジですごいグリスだと思います。昔からあったのか知らないんですけど、このグリスは早く知りたかったです。日本バーズさんの、森ジョイントグリース、おすすめです。下の概要欄にリンクを貼っておきます。もしドライブシャフトにイオンがあったら、一度使ってみてください。はい、今回の動画は以上です。ドライブシャフトイオン等速ジョイント泣き止め潤滑剤を使って修理でした。最後までご視聴ありがとうございました。